強い雨と風の中、電柱に登って一生懸命作業している人たちを見ました。おじいも畑の台風対策騒運だ。ニーニーも現場で台風対策やってるさ。台風で煽られた飛来物が電線に絡みつくと停電になる恐れがあります。台風対策お願いします。沖縄電力。